タレント、モデル、女優とマルチに活躍され、元モーニング娘。のメンバーとして歌手活動をされておりました市井さやかさんです。市井さやかさんは現在4児の母として国政にチャレンジします。それでは市井さやかさん、どうぞ。浜松の皆さん、こんにちは。この度、立憲民主党全国比例代表で参議院選挙に出馬いたします、市井さやかです。よろしくお願いいたします。芸能活動をしていた立場から、なぜ今政治の世界を志したのか。その理由は、政治の世界に子育てをする当事者が少ないからです。私は14歳の頃芸能界デビューをし、20歳で長女を出産しました。初めて我が子を抱いた時、自分の命より大事な命、この子のことは何があっても絶対に守る、そう誓いました。そして現在、上の子は14歳12歳、下の子は6歳2歳と4人の子供を育てているお母さんです。毎日の子育ては本当に大変です。ですが、子供たちを見ていると毎日の疲れが吹っ飛びます。それくらい子供たちにはパワーがあります、未来があります。ですが、子供が生まれたのと同時に、この子たちの未来に一体私は何を残していけるのか、そう考えるようになりました。日本は今本当に子育て世代に温かい社会となっているのか。例えば病児保育、私も何度も利用しお世話になったことがあります。子供は急な発熱、体調を崩すことがよくあります。そんな時、働かれているお母さんは前日から病児保育を血眼になって探します。そしてようやく見つけた病児保育先、自宅から何キロも離れたエリアだったり、子供にとっても親にとっても心身ともに疲労困憊になっています。それだけ病児保育、全国的にとても少ないです。だから私は病児保育を増やしていきたい、お父さんとお母さんを楽にしたい、働きやすい環境にしていきたい、そう考えております。そして子供を育てていく上で、どんなに節約をしてもお金がかかります。どんなに節約をしても、毎月のミルク代、おむつ代、洋服代、数え上げたらキリがないんです。現在子育て世代では児童手当をいただいており、とても感謝しております。ですが、正直その手当だけでは十分でないんです。日本社会で子育てを支援していくためには、児童手当をもっと拡充して、国全体で子育てを支援していく必要があると思います。ありがとうございます。また保育士さん、看護師さん不足も深刻な問題です。保育無償化が始まります。ですが、本当にそれだけでいいんでしょうか。私は決してそうは思いません。保育の質はどうなるのか、今待っている待機児童はどうなるのか、まずはそこを見直させてください。私たち立憲民主党、絶対に子育てを、小さな子どもたち、そして子どもたちに優しい社会を、お年寄りの方たちにも、皆さんが持っているその優しさをどうか分けていただけないでしょうか。私が一票入れても何も変わらないかもしれない、もしかしたらそう思われている方、中にはいらっしゃるかもしれません。ですが、この選挙は皆さんが政治を、皆さんが日本の社会を変えていける、私はそう信じています。ありがとうございます。私、市井さやか、4人の子供を育てている子育て当事者として、
子供たちの未来を、そしてこの世の中の皆さんにとって、皆さんにとって温かい社会を作っていけるように頑張ってまいりますので、皆さんどうか力を貸してください。よろしくお願いいたします。秋井さやか候補からの訴えでした。